をよく見て。やったね。
ついに来ましたね。あれは兄さん？フォルグ、おのれ魔王ジェイム。ちょうど良いところだ。今まさにこの男から我が体を返してもらおうと思っていたところよ。5年前あろうことか我はお前たちに不覚を取った。しかし我は不死身なり。自らの存在を心と体に分け、この者たちの中に潜むことにした。あの女が癒えた我の心を仮面で封印しようとしたのだけは少しばかり思惑違いであったかな。我復活の時来たれ。すべての人間どもの夢と希望を砕いてくれ。砕かれるのはそっちの方です。行きますよ皆さん。その程度か。かっこいいよ。人間など所詮虫け。死ねえ。やっちゃいなさいよ。その程度か。ゲイ！えい！ふっ！我に歯向かおうなど1000万年早いわ。その苦しむ顔が我の喜び。まだだ。油断するな。なるほど。5年前よりも少しは強くなっているようだな。だが、5年の歳月は我が身にも力を与えた。見せてやろう。
我の誠の姿を、その力を。嘘、あの絵と全然違わくない？さあかかってくるがよい、人間ども。まことの恐怖、そして絶望を、その身をもって思い知るがよい。えい！
絶望の世界が来るのだ。魔王にとどめを刺せ！ついにやりましたね。ああ、今度こそ魔王は滅びた。城はもう崩れる。脱出するぞみんな。こっちです、急いで。
でも大丈夫、エッジ。絶対に離さないから。ついに魔王は滅びたというのですね。はい、やりましたよ、母上。僕たちはもう魔王に怯えることはないのです。いろいろ苦労はあったがな。魔王によって失ったものは大きい。じゃが我々はこうして生きておる。大臣の言う通りです。私たちはこれからを大切に生きていこうではありませんか。まずは今日のことじゃな。宴の用意をしてあるぞい。今夜は楽しもうではないか。さすが大臣、手回しが早いですね。兄さんも呼んでいいよね。もちろんですよ、セティア。ポルグも魔王と戦ってくれていたのですから。それじゃあ早速宴に繰り出すとするか。やったね。
どうしたんです？みんな、君の言葉を待っているんですよ。魔王をやっつけたぞ！とか、そう叫びたいんじゃない？いや、言葉はいらないだろう。その剣をかざせ、我が息子よ。